あ、くしゃみでそう。ヘクションどう止まった？何今の？変なくしゃみ出た。お前がハックションとか言うから不完全燃焼くしゃみが出た。鼻ムズムズする。お前のせいだ。最低。ゴミ人間、ゴミ人間、ゴミカスゲロカスゴミ人間、うんこ。待って待って。お前何も思わないの？ゲロカス、ゴミカス、ゲボカス、うんこって言われてるんだ。普通に聞こえてないんで。聞こえてないんだよね。